はい、こんにちは。帰ってきたところの生まれた日占い、カルマ編。はい、31日生まれのあなたは、すごく真面目なため、良い悪い、正義と悪の判断を自分の中だけでつけてしまいがち。ルールを守らない人を許すことができません。注意ポイントは、自分だけの正義にならないようにしてください。カルマというと、前世の報いだとか、因果応報とか思い浮かべると思いますが、数秘術で読み解くカルマとは、ついやってしまいがちな悪い癖というようなニュアンスです。だから安心してください。思わず出ちゃう悪い癖なんてみんな持ってるものなのです。良いところ、悪いところ、全部ひっくるめてあなた自身なのです。考えすぎず、あなたの得意を発揮することが一番大切なのです。あなたのグッドポイント。まっすぐで正直なあなたは誰からも信頼される人なのです。それではまた。